今日は動物の名前当てクイズやろうか。じゃあ行くよ。牛さんどれだ？すごーい。そうだね、これ牛さん。牛さんってどうやって鳴くんだっけ？牛さんはおー。次はカエルさん。正解。カエルさん。カエルさんはどうやって鳴くんだっけ？ゲロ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 。ゲロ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 。カエルさん。じゃあ次行くよ。次は羊さん。正解。羊さん。ねんねしてる？どれどれ見せて。あ、ねんねしてるね。ねんねしてる羊さん。じゃあ次行くよ。アヒルさんどれだ？正解。すごい。そう、アヒルさん。キュッキュッ。じゃあ次行くよ。これ最後だ。ウサギさん。すごいね。そう、ぴょんぴょんだね。